実際に、みよさんの、月のさん。
富士山君みたいにコーラスつけていただいてもありがたいみたいな。素晴らしい。
先日この10月6日皆さんの中に来ていただいた方が大勢いらっしゃって小部屋でございました。中野区なんとか事業の、ね、中野区民公益活動助成事業といただきまして、中野区の公園という名前もいただきまして、芸能小劇場でスマイルなんかもですね、サンプラザの7名に書いていただきたいと思いますね、そこでやらせていただきました。また来年も2月4日に、この事業に入っている3歳の会にやらせていただきます。よろしければ2月4日昼間ですけれども、皆さん今昼間集まってますもんね昼間で2時半と3時から、ワンステージ1000円という、ね、違う演目でやらせていただきます。でまた近々の予定がって言いますけれども言われたんですが、なんかインターネット見ていただく方はひらがなで勝ちひでおって検索していただくと、ブログっていうのをやったり、あるいはフェイスブックっていうのをやったり、そこで見ることもできます。やってない方のなんかちょっとこれにかこつけたチラシを作って持ってきますので、もしこの羽田領域にいただけたら、この、鍋横地域センター、鍋横区民活動センター、ね、とかでお返していただけたらなというふうに思います。よろしくお願いいたします。チェックしてみてください。近々ではいつだっけ、12月の23日天皇誕生日にクリスマスコンサートを、午後の1時ぐらいから、野方のウィーズで、やります。これも生徒という以上でお願いしたいと思います。うちの生徒さんもちょっと出たりしますけど、よかったら楽しみ。それからライブ活動としては、11月5日もですね、次の木曜日に、東中野のなかなかリハビリが東中野のですね、新楽園で中華屋さんがあるんですが、ポレポレ座の並びですね、ポレポレ座映画館の、そこの新楽園の地下のジャズハウスで8時間、やります。終わり10時半ぐらいまで、まあ、ちょっと夜なんでね、まあ、そんなふうにいろいろ、あるいは11日は赤坂の川崎らしかって詳しく、詳しくジャズやっていますね。時々ダンサーも入れたりしてますので、楽しんでいただければと思います。それでは、またこのナビ横のイベントにも、外でやったことはナビ横ではないんですけれどサンプラザの前の歌詞やと思います。よかったら呼んでください。お願いいたします。では皆さん一緒に小さい秋に塚地秀夫です。ひらがなでも大事だと思います。小さい秋、小さい秋。
上手上手。これ難しいですよね、実際は。ものすごいやっぱりね、中田志乃さん、あの芸術的な、だってこう、なんか、あんまり現代みたいにあんまないですよね。ララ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 ラ。ね、よく今そこの上手に歌われたんで、すごいなと感動してしまいました。それでは日本の叙情的な、ね、旅から始まって、まあ、オブリグラスの旅に行ったわけで、旅から今日、僕心の中では旅っていうテーマなんですが、ちょっと、アイドル。旅からアイドルに。皆さん、人生を叩いて、こう一緒に叩い合ってですね。僕なんかもやっぱりこう、年食うと、遺伝子が動くんでしょうね。こう指が曲がっちゃったんですね。こういうふうに曲がるんじゃないですよ。こういうふうに曲がる。結構ね、進行するところ、指はこういうところなんですよ。すごい。リハビリしながら、まあ、ね、頭ももちろんですけど、まあ、母親もちょっとね、そんなことやってますけど、そうやって、でも僕、悪いもの飛ばすみたいなのがいいのかなと思って、ちょっと最近、あの脱力体操とか飛ばす、野口地蔵先生っていうのは、こう、悪いもの、足とか腰とか膝とか痛かったり、飛ばしちゃいなさいって言ったりね、しちゃいなさいっていうのも、お亡くなりになってるんで、詳しいこと聞くわけにいかないんですけど、携帯の名誉教授だったんですね。で、その、こんにゃく体操とかになったんですが、今のゆるゆる体操の音つくですね、ゆるゆる。で、もう飛ばすのがいいかなと思って、今ちょっと昨日の夜中にちょっと歩きながら飛んで飛ばそうと思って、したら少しこうかなと、まあ、そんなことかも。じゃあ、若いって素晴らしいことしましょう。宇宙戦艦ヤマトの宮川博士先生という方の曲です。よくしましょう。
じゃあそこは直しといてください、すみません。使用しがないから、だから夢は両手にいっぱい、恋もしたいの、優しい気持ちになるの、ああ誰かが私を読んでいる、その後あなたがいつか言ってた、誰にでも明日があるって入るんですよ。2行入る。あなたが過去物を持ってるかで書いてください。あの覚えられる、過去物同じ方は覚えてください、ね。頭に書くね。ね、そこに、あなたがいつか言ってた、誰にでも明日がある、ね。ああ誰かが私を読んでいるの後に、あなたがいつか言ってた。ね、そう。下から3行目の目。一番最初の歌詞と同じですね。2番って書いてあるので、最初の歌詞が、そういうことです。誰にでも明日がある。そこに入ります、ね。そういうことです。そうです。2番の3行目。私を読ん、あ、誰か。2番の1行目、2行目がそこに入ります。の後に、2番の最初の2行が入りますね。大丈夫かな、あのこの一番下から3行あるじゃないですか、3行と4行、下の4行の間に2番の頭の2行って書いていただいて、はい、繰り返したから省略されてたんです、失礼します、はい、ありがとうございました。なかなか歌詞って難しいですよね、構成があったりするし、それでは私の小学校6年生ぐらいの歌ですかね、ブルーシャトーっていうのがなぜか知ります。これもまあ旅の歌っていう感じですね、2人で歌ってお送りしたいと思います。45年前ですね。東京オリンピックの時に5年生なんですよ、小学校、ね、会場には行ってなかったんで、亡くなっちゃった小木の周りを親父が、亡くなった親父が車の先生で行って回って剣は取れなかったんですよ、ね、その記憶があります。終わりに来たら頑張りました。Thank you.
なんか2回繰り返してしまいましたね。2回目はすごく上手になったので。で最後こう盛り上がるのがいいですね。じゃあ東京ラプソディですかね。これどういう、本当に結構あの藤山一郎さんですけど、すごい速い、もともと速く歌ってるんですね。ザッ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 、大丈夫かなとか思って。それから、3番で、これ何番まで書いてありますかね。3番の感じですかね。でその最後3番目に開けてもくれても歌う、ここだけジャズの開けてもくれても歌う、ジャズの浅草行けば、ジャズの、ね、その前は銀座の柳の市、神田は思い出の街なんだね。ここでジャズの、ここら辺が今の人でも歌えないからっていう。皆さんなら大丈夫みたいな。もし分からなかったら質問ありますから、ね、今それはなんか考えてて、これ分からないな。どうしたらこんな声出るんですか。ありがとうございます。じゃあ、ですね。じゃあ東京ラプソディ。これ毎回今3番のやります。やります。